夫のトレオくんはホースを加えて遊んだりするのが好きだったので、その習性を生かして筆を加えさせたら文字とか書けるんじゃないかなっていうところから、はい、遊びの一環から始まったものだなってますね。アマビエ自体書き始めたのは3月下旬ぐらいなので、練習はまあ1ヶ月ちょっとってところですかね。レオくん。レオです。